はい、ドーン。大阪万博に関する話をしていくよ。あくまでも主の、個人の感想ですってやつだな。今日は、大屋根リングのリサイクル、リユースの話をするよ。リサイクル、リユースってのは、要は再利用しようってことだぜ。まず、再利用の話は、だいぶ前から出てたっぽいんだよね。再利用しよう、って話は出てたけど、どういう風に再利用するかってのは、最近考え始めたって雰囲気かな。この辺しっかりしたソースがないので、申し訳ないが、計画段階の資料などから、リユースが検討されてたっぽいな、という、雰囲気での話になるぜ。まず、資料行くよ。はい、ドーン。いつもの入札結果だよ。大屋根リングだけ拡大するよ。はい、ドーン。ここに、撤去工事って項目があるんだけど、通常この撤去工事の項目は、解体、撤去、処分までが含まれるんだ。計画初期から大屋根リングの、リユースが計画されていたら、処分費用は含まれていない可能性はあるけど、詳細の内訳がないから検証のしようがないね。誤解のないように言っておくが、詳細の内訳が公表されないのは、運営側が隠しているわけじゃないぜ。他の工事の入札に影響するからだ。つまり、金額の詳細内訳を見れば、どういう計算をして見積もりを作っているか、推測することができてしまうので、別の入札があった時に、ライバル社の見積もり金額を、予想できてしまうんだ。まあ野球に例えれば、相手チームのサインが、分かっている状態で試合するようなもんだ。いずれにせよ、どうも以前から、リユースは検討されてたって前提で、話を進めるよ。まず、リングの一部を残して、展望台にしたらどうかって案があるね。結論を言えば、展望台にするための、追加工事が必要だな。確か大屋根リングは、仮設建築物だったはずだから、本設にするための補強とかが、必要になるだろうな。今回この辺も含めて、主の記憶で話してるから、有効な資料が用意できなくて、申し訳ないぜ。あとは資材のリユースを公募してたけど、今精査してる段階なのかな。一つ言えるのは、基本的に建築資材には使えないぜ。一回荷重がかかった柱や梁は、新品の時と強度が変わるから、強度計算、つまり耐久力の計算が、できないからだぜ。まあウッドデッキの床板とかには、使えるかもだけどね。せっかくだから、主も内地へ絞って考えたけど、あんまりいい案浮かばないね。ないのに絞っても出ねえだろ。積み木みたいなおもちゃ作って、子供たちに無料で配るとか、漆塗って橋にして世界中に配るとか、家具作って被災地に送るとか、公園とかのベンチにするとか、それくらいしか思いつかないや。こういうところで、あっと驚くようなアイデアが出てくれば、少しは面白いんだけどな。